はい、今日はですね、故郷の谷ですねの支流に入ってきました。まあ、目の前に、見慣れた釣り人がいますけど、花木渓流チャンネルさんですねと今日はコラボということで、まあ今日日曜日ですので結構人が入っててですね、まあ、今支流の方に逃げてきましたけど、とりあえず今日は僕がここを案内して、釣れるといいですけどね。ということで今日の釣りスタートしたいと思います。この辺入ってないといいんだよな。いやー、いそう、もう引っかかってもいいからやっちゃうよね。あ、ここで道崩れちゃった。あ、崩れてるわ、もう入っちゃった方がいいから、もう降りちゃった方がいいね。だろうな、あ、もうセットしちゃおうかな。やっちゃいたいけどな。あ、なんか浮いてるやつ見えたらやる。もうほんとなんか急激に来るよねこれ。動画うつらい、老眼鏡を買おうかと思うんですけどね。眼鏡欲しいけど固く2個番、そんなことないってちょっとそこ流してみます。先にやっちゃいますね。すごい見えないから分かんないよね。はいないか、奥だよね多分いたら。いたら出る。上行きます。あー、まだ出てはくんね。ただサイズが15センチあるかないか。あ、これじゃかかんないな。裏返ってた。ちょっちゃかったよね。1回で終わりか。あ、食った。食ったね。でも、15センチ、まあ、あ、もっとあっか。まあ、とりあえず釣れた。はい、15センチ。あ、15センチだね。うん、アガトさん、ねえ、連れてここは入ってって思うんですけどね、そこにいたぐらいだから。まあ、結構叩かれてますね。ああ、登った後もあんな。大体結構入るんだよね、人。あ、ライズした。ちっちゃいな、でも。食った。あ、ちっちゃくもないか。あ、ちっちゃいか。あ、ちっちゃいな。ちっちゃかったけど。ありがとう。この上だろう、上。
浅いのか、行こうか。よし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 、おお、いいサイズか。よしよしよし、はいはいはい、あーでもうん、ああよかった、このぐらいが出ればよかったよかった。はい、今出たイワナですね、いいサイズでしたよ、27センチでしたね、いいサイズでした。こんなイワナです、メスですね。これ去年の産卵のあれで尻尾がちょっとね傷んでますけど、産卵所作るのにねやったんでしょう。よし、じゃあ離します。よしよし、こんなイワナでした。はい、ありがとうさん、えい、あ、いった、いった、ありがとう。足跡ある、あ、結構荒らされてるさっきのとかちょっとやりづらいような、うん、影が見えないですね、見えないね、こいつもいるとこだけど、上からこんにちはのパターンかありえるね、うん、新しいもんね、なんかちょっとそうですね、ちょっとあー、まあそっか、カエル報告は昨日、あ、出た、お、見てなかった今あ、出たね、あ、でも20ないか、16、7ぐらい、うん、20あるかな、まあまあまあ、いいサイズ、まあ綺麗な今だ、まあ出たからよかったあ、20センチちょっとぐらい、あ、20、あ、でも22ぐらいある、あ、あるね、22くらい、2くらいか。はい、こんな綺麗な岩だ、ありがとう、出たね。さっきの足跡は何だったんだろうな。いや、でも釣り糸があるんですよね。釣り糸ですか。ああ。ああ。ちょっと。どの辺まで入られました。朝7時に入りましたので、10時半、10時ぐらいの、どの辺、フラットになる辺ぐらいまで行きましたか、フラットっていうか。フラットになって、またそのまた上に行きました。ああ、そうなんですね。わかりました。お気をつけて。これよく来るんですか？ここ来ますね、こう、はい、地元なんで。はい、ちょっとなんか、魚いるね。魚、いなかったですか？いや、います。あ、いますよね。今もポツポツフライで、うん、フライでは釣れてたんですけど。餌、は全然ダメでしたけど。はい。取り組むよ。これは。釣れる気がしなくなってきてしまった。
それでも釣ってやる。だからルアーで攻めれないポイントをやっていくしかないよね。大体ルアー結構割とどこでも狙われますからそうね、魚浮いてればチャンスあるよね。この巻き返しか、あぶれ。出た出たほらね、竿抜けだよ。あ、いいサイズだねえ。これ諦めないんすよほんと。あ、いいサイズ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 、おお、いいサイズだ。あ、でも27ぐらいかな。出るとサイズはいいね。おお、いいマナス。27センチぐらいですね。ネットの内径ぴったりぐらいなんで。いやー、いい罠出た。はいはいはい、こんなようなっす。オスだね。君はオスだよ。いやー、いい罠。よかったよかった。じゃあ話します。ありがとうね、うん、出てくれてありがとう。はい、はい、ありがとう。打前やる気が出てきた。釣れるとやる気が出る。お、来た来た来た。おーいナイスでーす。いいサイズって言っても20センチぐらいかな。はぬきさん、ようやく今日1匹目出ました。あ、いっちゃったね。おー、釣れた釣れた。はぬきくん2匹目ですね。あ、こっち来た。俺の股の中に入ってて今。あ、反応良くなってきたね。よしよし。まあ。まあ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 反応は良くなってきた。はい、うん、20あるかないかか。はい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 、綺麗なイワナでした。はい、ちっちゃいけどいいイワナです。うん、まあ20、まあ10、15、20ないな。ありがとうさん。はい、尺一匹出ればね。あとね、なんか閉まるんですけど、うん、釣れなくて釣れなくてやっと尺が出たという。尺の力は偉大ですけど、うん、一匹でもね、なんか出るとね、なんかそれでもいいかって感じ。うん、そう。はいはいはい、はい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 
お、ちょっとサイズアップしてきたか。そこ影ですか。そこ。良くなってきたね。まあ痩せてるけど。君はいい。よっしゃ、あがたさん、よっしゃ。あーねえ、なんか物が落ちたわけじゃないよね。あ、出たね。はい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 。あ、でもそうなでもなかったか。あそこの、ま、あの泡だまりやらしいね。うん、やってください。よっしゃ。 あでもまあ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 だね。212ってとこだね。あ、フライ入ってた。うん、キレキレ。こんな岩菜です。よっしゃ、ありがとう。知った。おお、来たね。ああ。ナイス。よかったですよ、やっと出てくれ。やポツポツ、うん、ポツポツとね、反応、うん、あ、でもまあいいイワナですよ。いい、うん、よかったです。はい。あれ、イワナかな？なんか巻き返しに、あ、ここに、いるね、多分。よし。あー、出ない。ダメか。よいしょ。よっしゃー、今のは良かった。いいんじゃないこれ。おー、いいんじゃない。よしよし、ああ、いい、いい、いいわな、いいわな。おい。えい。あ、まあまあです。ま、まあまあ。巻き返しからスーッと浮いてきた。ああいう、うん、ああいうの気持ちよね。はい。今出たいわな。うん、いいわな、出ました。ね、まんまのサイズです。ね、いいサイズ。はい、ありがとう。おいおいおい、こっち。またこっちに来た。はい、ありがとう。はい、いったいったいった。お、はいはい。おー、釣れてる。お、お、釣れてた。釣れてた。
そんなでもなかった。おお。あと反転がでかいっすね。うん。珍しいですね。うん、反転がでかい。アルマス系というか。うん。まあでもオレンジ入ってから一応、まあどっちなんだろう、どっちを入ってるのかね。うん。おい、釣れた。でかいのいた？流れに戻ってきます。柵あるかな。ちょっとでかめの影でしたね。じゃあもう一回再トライしてみてください。もうワントライしてみよう。もうワントライ。さっきのサイズはなかったな。うん、今リリースしたのよりちょびっとだけでかいぐらいのサイズ。追ってきたサイズではない。追ってきたサイズはもっとでかかった。うん、でかくな。最初の引き込みだけで。でも結構溜まってるね。溜まってますね。4回目のトライへ。出た。おう、えいえいえい。おおお、来たかな。お、あー、まあ、ああ、いい、いい、イワナだ。でも、火だね、結構。うん。